髪の毛座のお話。髪の毛座は古代エジプトの王プトレマイオス3世の妃ベレニケ王妃の髪の毛と言われています。ある時プトレマイオスは戦場に赴きますが、ベレニケは夫であるプトレマイオスが戦場から無事に戻ったならば自分の髪を女神アフロディアに捧げると誓いました。アフロディアはこの望みを聞き入れ、プトレマイオスは無事に戦場から帰還します。そしてベレニケは誓った通り自分の美しい髪の毛を切り神殿に捧げます。この時捧げられたベレニケの髪の毛が髪の毛座になったのだと神話では伝えています。髪の毛座のお話でした。